つぶつぶインターネットラジオ、新しい私になる。こんにちは、つぶつぶグランマ由美子です。目覚めていきたい女性に送るつぶつぶインターネットラジオ、新しい私になる。今日も引き続き奥谷真美さんです。こんにちは。よろしくお願いします。すごい面白かった。そうだったね。でもさ、つい聞き忘れちゃって、あんま驚いて、頭から開く、その後どうなんだったっけ。順番に上から下に行くの ね。で、頭が開いていくでしょ。そしたらね、頬骨頬骨が開いて、だからね、あのね、頬骨がね、本当にちょっと開いた感じになるの。ピークがちょっと外側に行くの。だからね、顔がボワーってした感じになる。春になるとね。ああ、これボーっとしてるでしょ。それってわかる気がするよね。そうなんですよ。ボーっとする感じになる。そうそうそう、うんうん、あのそういう感じになるでしょ。うん、でその次が肩甲骨です。あ、突然肩甲骨、ね、そうです、うん、なんかね、こう形がちょっと似てるところから来る。あ、そっかそっか。で 頭っていうのも実は前じゃなくて後頭部の骨なんだよね、が開いた感じになって、次に頬骨が開く、で次に似た感じだと肩甲骨なわけ。あ、肩甲骨で開く、うん、肩甲骨がちょっと開いた感じ、うん、だから2月ぐらいが肩甲骨なんだけど、だから2月ぐらいは肩甲骨が開きたいよって要求が出てくるから肩がムズムズするの。あ、2月になると肩がむずむず、そうそうそう、なんかムズムズするから、自分は肩が凝ってるのかなとか、やたら肩のこう肩回しとかを無意識にしたくなるのが2月ぐらい。でもした方がいいってことだよね。した方がいい。そうするとそのムズムズが体の要求が応えられるから、すっごい気持ちいいの、2月ぐらいって。それいいか、肩甲骨。でその次がやっと骨盤なの。あ、骨盤、ね、うん、骨盤が本当に開いてくるのは3月ぐらいの感じ、うん、やっぱ開くんだよね。開いてくるよ、うん、そうそうそう、開いてくる、うん、うわって本当にお花が開くみたいな開き方で、こう面白いのがね、開くだけじゃなくて、普通ね、骨盤っていうのは開くとちょっと下に下がり気味になるのね。例えば生理の時なんかそうなんだけど、生理の時も実は骨盤が開いてるんだけど、骨盤がちょっと下がる感じになるんだけど、春はね、なぜか重力に逆らって開いて上がるの。で開いて上がるとどうなるかっていうと、ウキウキするの。ウキウキする。ウキウキするの。あ、でもウキウキするよね、春って。そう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 。なんか分かんないけどウキウキしてる。そうそう、なんかっていう感じになるでしょ。あれが開いた骨盤が上がる。そうそうそう。なんだか楽しくて、楽しい、あのなんていうのかな、楽しい。あのプランとか楽しい企てをいっぱい考えたり、楽しい空想がいっぱい湧いてくるの。でもさ、ゆみこさんって一年中そういう意味で春だよね。そうかも。私春っぽい。そう、一年中すごい春っぽい。そうだよね。でも体を見ても今気がついた。春っぽいんだ。そうなんだ。そうなの。骨盤がふわふわしてるよね。ふわふわしててね、うん。だからいつもさ、こうやったら楽しいと思わないっていつも言ってるんだよね。そうだ。そうだ。春の人なんだ。春の人だった。スプリングゆみこと呼んでください。新しい。そうだ。ね、だからピンク色とかも似合うもんね。そうだよね。うん、やけに薄いピンクとかね。そうでしょ。春っぽい色だもんね、うんうんうん、そうだったのか。そうだったのか。そうなの。でもそういう素敵な季節なのに、それに体がみんな乗れないわけ。そうか、うん、だって例えばさ、肩甲骨なんかは肩がガチガチに凝ってたら動けないでしょ、うんうん、だからで上から順番に来るけどスキップできないの。だから肩甲骨がならないってことは、そうないと骨盤まで来れないわけよ。肩甲骨ダメだったけど骨盤に来たって人いないの。なるほど、うんうんうん、そうか。そうじゃあこれ順番だよね。そうなの、そうなの。でもね、うん、やっぱこの世界って結構自由そうだけど、うん、3次元は順番あるよね。やっぱね、1番から急に8番にはならないよね。それはもう仕組みを、やっぱり自分の体の仕組みをあんまりにも私たち知らないよね、うんうん、そうなんだよね。ね、私食のことでも本当になんでこんなこと知らなくて損したなと思っていっぱい知らせたいけど、うんうん、体のことって本当知らないよね。そんなこと誰も教えてくれなかったもん。でも多分さ、その自然の中にいるとその感じが似てるから、そんなに考えなくても分かるんだけど、うん、そんなこと誰か教えなくても、自然とか自然に春になったらウキウキして遠すぎちゃって分かんなくなっちゃった。だけど今はそういうなんていうの、環境も違うし、うん、一年中暖房だったり冷房だったり、ね、あと気持ちがこう手放さないから、うん、結局体が開く季節になっても、うんうん、自然、要するに自然の営みが止まってる状態、自然の営みがこう動かない状態で体が進んでるっていう。そうなの。外からある程度それを、うん、
動かしてやるということが必要だよね、うんうん、そうだから自分で意識するってことだよね。こう忙しあの動かしてもらうってわけでもなくてさ、うんうんうん、マッサージしたりとかっていうことではなくて、自分が意思を持って春なんだから肩甲骨動こうとか、うん、春なんだから骨盤動かそうってちょっと自分の意識で動かしてあげないと、うんうんうん、うまく春になれなくなれなくなってるのが現状だと思う、うんうん、動こうとはしてるわけだから、うん、春にそれをやれば、うんうん、うまくいくよね。そう、うまくいくの、ね、うまくいく。秋頃やるよりいいよね。全然、うん、そうだよね。全然ということは、うん、こういう、ね、体をこう肩とかこの辺、うん、自分を、うん、柔らかくしたかったら、うん、やっぱ春がいいってことだよね。そうだよね。やっぱりね、春ってね、春夏秋冬でさ、夏秋冬春って言わないでしょやっぱり春ってねシーズンのスタートなの ね、 だからね、春が入れると夏入りがうまくいくの。あ、そうだよ、ね、うん、秋入りもうまくいく、冬入りも順番だもん、ね、なるの。ところが春がうまく入れないと夏もぐずぐずきて、秋もぐずぐずきて、うん、冬もぐずぐずして、ずっとその転がり落ちるループ。そうなの。だからよく、体が止まるループ。そうそう、よくさ、うん、あの季節の変わり目が苦手って人いるよね、うんうんうん、そのスタートは春なの、うん、春がスポンといってると季節の変わり目来てもそんなに大変じゃないの。そうだね、うん、ところがその季節の変わり目の中でも冬から春って一番変化が大きいじゃん。一気に、そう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 、一気に、ね、逆だもんね、うん、ぐーっと止まってきたものが、うん、ポーンと開きに入らなきゃいけない。そうそう、でもだから多分ね、そういう苦いものとかちょっと刺激なものがいるんじゃ、あの、ね、辛いとかじゃなくて、もっとこう、そう、そのね、ね、そう、この苦い、うん、この山菜の力っていうのが、ね、すごいの、うん、だから、うん、やっぱりこう野菜もあるんだけど、うん、やっぱり地面から、うん、本当にだってあんなに同じように草が生えてるのに、うん、なんでこれは食べてこれは食べないのかって私いつも不思議だけど、うん、そうだよね、私もそう、でしょ、うん、なんでわかんのかなと思うんだけど、ね、うん、でそれも本当にね、いつも食べるような野菜の他に春になったら、うん、だいたい冬って本当に野菜ないでしょ、うん、でも春になって開かなきゃいけないとなると、うん、もう雪をかき分けてて も、うん、もう雪解けたなと思うとピュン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 ってこう、うん、吹きの塔とか出てきて、うんうん、もうね、食べなさい食べなさい食べなさい、うん、みたいな、うん、なんかすごいお知らせが来てるのに、いやもう春になるお薬に近いよねきっとね。そうだよね、うんうん、あれをこう食べる、うんうんうん、ね、うん、それってすごいことだったんだ、うん、そうだと知らなかった、うん、でもそう言われてみれば、私その体がのことがだんだん自分の体に敏感になるようになってきたのと、春に山菜が食べたくなるようになったのとセットかもしれない。そうかもしれない、うん、私昔その山菜とかあんまり好きじゃなかったの、ね、うん、私もあんまり興味なかったの、ね、吹きの塔なんて苦いばっかり出たと思ったの、うんうん、それが山形の山の中に引っ越して、うん、本当にその季節のものだけを食べながら、家も建てながら散歩しながら、うんうん、全部手で料理しながら薪を切りながら家を作りながらみたいな、うんうん、本当になんかもうどっぷり、うん、そのさっきの季節っていうか、そうだよ、ね、四季そのまんまのように暮らして見たのね、うんうんうん、そしたらちょうど夏頃引っ越したわけだけど、うんうんうん、そのずっとやって初めて迎えた春に、うんうん、この切り合い味噌っていうのがあるんだけども、うんうんうん、そのおばあちゃんたちが作ってるその吹きの塔って苦いんでしょ、うんうん、ですぐ真っ黒になっちゃうの、たくさん、うんうんうん、いっぺんにわーってきてすぐ真っ黒になっちゃうから、うんうんうん、あれをなんとね、うん、あの細かくこう刻むんだけど、うんうん、それもね味噌と一緒に刻むのよ、うん、へー、後から混ぜるんじゃないないの、このそれをなんと切り合えっていう料理だよ。最初そんな調理方法あるんだ、すごい美味しいです。でそれがね、うん、最初はそのこれ何っておばあちゃんって言っても教えてくれないし、うん、なんか言ってもこんなの料理じゃないからとか言って全然教えてくれないんだけど、私は言ってね、おばあちゃんこれはどうやって作るのとか言ってたら、うんうんうん、なんと何でもなくてですね、うんうん、あの最初から味噌と吹きの塔入れて、うん、味噌と一緒に切っていくと味噌のエネルギーがこの吹きの塔の、うんうん、そのそうそうすごいこうバーッと燃え出すエネルギーの中に味噌の熟成したエネルギーとが出会って、うんうん、でまな板の上でトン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 やってね、うん、もう本当にもう本当に全然ペーストになるぐらいまでやるの。でもね、火一切使わないんだよ。そうなんだ。でそれが、うん、でも私さすがにそれはすごく美味しかったけど、うん、そんなには食べれないよねと思ってたら、うん、冬中ちゃんと自然雪の中で、うん、こう本当にその動物のような暮らしをしたらなんと丼一杯食べてたわ。すごいね、すごいね。あの時ね、すっごい、なんで私が丼一杯の山菜を食べられるのかしらってもう体の要求だよねきっとね。だからあ、私なんか
戻ったなみたいな、その時にね、その感動があった。多分そこの春からさ、もうなんか新しい人生が始まったね。その開きの、うん、そうだね、きっとそうだね。そう、うんうん、だって想像つかないでしょ。だってどんぶりいっぱいのさ、いやー、普通だったらこれね、3ヶ月かけて食べようかなみたいな。そうだよね、だって味噌で叩いてるんでしょ。そうそれがまたね、その時は辛くもね、しょっぱくも感じないんだ。もうね、美味しいんだ、本当に美味しくて。いやー、なんかもうそれやるために、や夏からちょっと山の中に行きたいぐらいでしたよね。でもそれは美味しい。そうなんで、なんとそうしとくと、うんうん、キノトウが、うん、ずっと食べ、一年中食べれるわけよ。すごい。だって味噌が、なんか味噌ってすごいんだけど、うん、何もかも止めてくれるの。へー。だから味噌の中にあるキノトウはずっと色も変わらず、うん、キノトウの味で、でそれをちょこっとずつちょこっとずつ食べるでしょ、うんうんうん、でさらにお湯注ぐと、うん、なんとフキノトウの香りの美味しいインスタント味噌汁。美味しそう、食べたい。こんな便利なね、うん、料理法があるのに。本当だね。でもほら、作ってる人たちはさ、そういや、こんなの料理じゃねえって言って作ってて、ね、うんうん、こうでも自分たちはね、うんうん、すっごい季節だから、うん、もうルンルンルンみたいな感じで作ってるのに、人にはほら、世間的にはそれはご馳走じゃないって言われるから隠したりして。なるほどね、大したこと見せるほどのものじゃないよっていう感じなんだろうね。そうそう、なんだ、本当のことは知らされない。そうだったんだ、すごいね。本当に重要なことはさ、うん、そのなんか日常すぎて、うん、みんな重要だと思ってないから、そうなのかもしれない、伝わってこないんだよ、うん、でどうでもいいような、うん、ぐちゃぐちゃしたことが、うんうん、なんかこうね、そうだね、経済流通の中でいろいろ情報来るんだけど、なんかそのおばあちゃんが当たり前にやってて、もうなんか宝、私その料理知ったことがね、すっごく大きかった。へー。だって泣いたの上で叩いてるだけで、そうだね、何年も持つ。でもすごいね。でさらにそれが今分かった、その骨盤開いてくれるって。そうなの、ね、体の中のいろんなもの排泄させてくれて、彼の超魅力的な体作るんだなんてことは、うんうん、だってやっぱ開かないとさ、出てかないもんね、うん、だって赤ちゃんだって出てかないし、開かなかったらうんちも出ないし、ね、生理も出ないし、何も出てかないんだよね。でそういうふうに思うから、うんうん、やっぱり食ってすっごいことだよね。すごい、からもう体動かすのもあるけど、うん、スイッチやね、いろんな、ね、そう、スイッチ、うんうんうん、季節の食べ物を食べるっていうのは、うん、体の働きの、季節の働きのスイッチを入れるんだって、うん、そうだよ。今いやー、すごいね。ね、私随分いろいろ発見して、さすがにもうないからだって、あの今日このね、うん、発見したってこの瞬間って最高なんだよ、うん、そう、分かる、すごい楽しいよ、ね、分かるでしょ。いや、キノトウ味噌がさ、そうだったなんて。そうだったんだよ、春入りスイッチだったんだよ、春入りスイッチ、ね、ってことはまだまだね、うん、季節ごとにスイッチはあるはずだね。じゃあ これはどのスイッチかなとか、うんうんうん、なんかやる気メラメラ、ね、やる気メラメラだね。今年1年の新しい。でもそしたらさ、やっぱりそのひな祭りのせ、あのパーティーはね、山菜食べなきゃいけないね。いけないね。山菜食べなきゃいけない。でもさ、残念ながらさ、うん、山形はね、まだ雪の下、うん、あ、そうか。ちょっと西の方の人に協力してもらって、ね、ね、ちょっと暖かい方の人に協力。だからほら、旧暦ってあったじゃん。そう、ね、あれもあるんだよね。わかるわかる。あの暦が変わっちゃったのね、うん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 、本当はもうちょっと後でしょ。そうだね、2月頃。そうだね、そうだね。だからちょっとずれてるので、うんうんうん、なんかこう、なんか桜ね、ひな祭りの頃にちゃんとその桜餅が作れないみたいな、なんかちょっとずれた、そうだね、これもね、うん、私たちの体を分かりにくくしている。そうだと思う、うんうんうん、だから春がちょっと、もうちょっと遅いんだね。そうだ、だからね、24世紀とかを見ると体に大体対応してるもん、うん、あ、そうだよね、うんうん、じゃあそれをもうちょっと分かりやすく、ね、みんなで、ね、あの体ごよみみたいな、うんうん、なんかそうね、体ごよみ作ればいい。いいね、これ体ごよみ。体食ごよみ。そうだね、いいかもしれない。マユミとユミコの体食ごよみ。いいね、でカレンダーにしちゃう。カレンダー。そう。もうどんどん企画までしちゃう。もう二人でいると超楽しいよね。楽しいしさ、なんかさ、想像的っていうかさ、うんうんうん、なんかね、イベントも生まれるし、うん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 、みんなにとって便利なね、情報グッズも生まれるよね。うんうん、ね。あ、なんかやる。やろう。作っちゃおう。作っちゃおう、作っちゃおう。そして今年の年末には、うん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 、早くから半年前からみんなに売って。うんうん、こういう体なんだよって、こういう体なんだよって知ってもらったら、うんうんうん、そうだよね、ねえ、いいと思うわ。いやー、びっく
くり知らなかった、うん、切り合い味噌みたいな。でもやってみて、すごい食べた、うん、これみんなやってみて、本当に、うん、ねね、どの山菜でもいいんだけど、うん、本当に春出てくるフキノトウって、うん、本当に1日経ったら真っ黒になっちゃって、うん、しなしなになっちゃってどうにもなんないんだよね、うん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 、あれがね、すごい、どんな山菜でもトントントン、ね、でも、ね、もう最初から味噌でっていうのがすごいわ。いいでしょ、後から混ぜちゃうもん、やっぱり そう思うでしょ、うん、でも最初からじゃやってみたら全然違うんだ、うん、全然違うんだ ね、 きっとね、最初からやっていく、あのこう切りながら、うん、あの切り口にじわじわ、うん、じわって味噌が入っていきながら、うん、なんつうんだろう、味噌ってすごいパワー持ったそのエネルギーで、うんうん、野菜っていうのはやっぱり水分多いんですよね、うん、だからその上手にその辺がまろやかになって、うん、なんつうんだろう、まな板の上で、うん、エネルギーがこうコラボしてなんか融合するみたいな、そうそうそう、うん、フュージョンして、うんうんうん、なんか変容して、うん、違う美味しさ、うん、あ、ここでも変わってるんだよね、そうそう、きっとね、もうなんか違うものになっていて、うん、ですごく体もそれを受け付ける、うん、だからきっとフキノトウだけだったら、うん、3回ぐらい天ぷら食べたらもういいかなって、そうかも、ね、思うけど、うん、切り合い味噌だったら、うん、あとずっと食べれるんですね、うん、毎日ちょこっとちょこっと、それがいいよね、うん、と言いながら丼いっぱいみたいなでもきっとね、あの頃は、うん、すっごく必要だった、それは何かっていうと、うん、その年まで、うん、私38の時なのね、うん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 、その年まで、うん、実は、うん、まあ職によって30で職が変わったから相当動き出してたけど、うん、それまでの止まってた感じとか、うん、やっぱり自分の意識の止まりとか、うん、やっぱりこう手放しで大自然の中にボーンと家族くるみ行っちゃわなきゃできなかった、うんうん、本当の開き、意識の開きっていうのがあったから、うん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 、もうその30年何年分、うん、その30歳になるまで分と、うんうんうん、さらにその8年分まだ出し切れない分とかが、うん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 、そこでなんか本当に開きたいっていうなんかがあったから余計、ね、そうだ、でもその体の中のさ、そのさっき言ったみたいに開きたい要求とか要求があるわけじゃない、それがさ、やっぱりその時と場合によって要求の強さが違ったと思うんだけど、そうそうそう、すごいよっぽどの要求だったんだよね、相当止まっ、うん、みんなもきっとどんぶりいっぱい食べちゃうかもっていうぐらいそうするとすごいことになるかもしれない ね、 なね、でもね、みんなが、うん、だからこの体のことを知って、うん、でその体を開かせる食べ物のことを知って、うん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 、体を開かせる意識のことを知ったら、うんうんうん、世界変わる、いや変わると思うわ、私ずっとね食と体から、うんうん、だから私たち出会ったんだよね。そうだよね、本当に。いや話尽きないけど、ね、うん、うん、そうだね。じゃあまた今日はここまでにしようね。はい、どうもありがとう。ありがとうございました。毎週土曜日配信、つぶつぶインターネットラジオ、新しい私になる。今日のつぶつぶニュース。2014年1月15日。東京渋谷シダックスカルチャーホール、つぶつぶグランマ由美子が目から鱗の楽ちん子育て術セミナーを開催します。あふれる情報に振り回されることなく、のびのび楽ちんに子育てを楽しめる誰も教えない極意を1日で伝えます。日程は2014年1月15日、会場は東京渋谷シダックスカルチャーホールです。詳細はつぶつぶホームページへ。